航空自衛隊用 F-35 戦闘機専用空対空ミサイルをアメリカ政府が売却を承認したとの情報をキャッチしました。今回はこの空対空ミサイル AIM-120 アラームについて詳しく見ていきますね。かなり高額な売却承認、日本は飲むしかないよね。日本の航空自衛隊が現状で最大105機の配備を目指して調達中の戦闘機が、アメリカはロッキード・マーチン社製のいわゆる第5世代といわれる F-35 ライトニング 2A 型であり、今後は星空戦闘の中核を担う機体となる予定だ。そうした航空自衛隊の F-35 ライトニング 2A 型は2022年度までに合計で55機の調達予算が組まれており、ちょうど計画数全体の105機に対し半分強のところまで予算上の取得計画は進んでいる状態となっている。この航空自衛隊用の F-35 ライトニング 2A 型に向けて2022年7月25日にアメリカ政府は同国軍需企業のレイセオンテクノロジー社が製造を担う中距離空対空ミサイル AIM-120 アラームの売却を承認した。今回アメリカ政府がその売却を承認した AIM-120 アラームは総数で150機とされており、金額としては合計でおよそ400億円であり、1機あたりは約2億7000万円ほどに相当する金額だと単純計算では算出される。これまでも航空自衛隊ではアメリカからの AIM-120 アラームの売却承認を適宜受けており、2014年12月に17機、2017年10月に56機、2020年8月に32機と、その合計で105機に到達する数となってはいた。これらこれまでの105機の AIM-120 アラームはその中でも C 型と呼ばれている形式のものだったが、今回の報道では細かな形式までは報じられておらず、同様のものか否かは現状では不明である。現時点での AIM-120 アラームの最新型は D 型と呼ばれている形式であり、アメリカ海軍とオーストラリア空軍で採用されており、射程距離では C 型の約 105km から D 型では約 180km まで延伸されているという。日本では F-35 ライトニング 2A 型の採用が決定した後の今も、数の上での主力戦闘機である一部の F-15 や F-2 戦闘機用の空対空兵装として、国産の99式空対空誘導弾を配備していたが、 F-35 ライトニング 2A 型ではこれへの統合が困難である。それは完全なるステルス性能を発揮させる上で、 F-35 ライトニング 2A 型においては兵装類を胴体内のウェポンウェイに収容する必要があるが、99式空対空誘導弾はこれに収めることが困難な大きさであり、これまでも未対応という経緯がある。ちなみに AIM-120 アラームの C 型は直径が 0.17 メートル、全長が 3.65 メートル、全幅が約 0.48 メートル、重量が 53kg、弾頭重量が 7.31kg であると、使用上の数値では公表されている。これに対して、99式空対空誘導弾は、直径が 0.203 メートル、全長が 3.667 メートル、全幅が約 0.77 メートル、重量が 220kg と。全長こそ近似であるものの、幅や重さで大きく上回り、F-35 ライトニング 2A 型には、そのままでは対応ができない。ただし、コスト面に視点を移してみると、航空自衛隊での99式空対空誘導弾のこれまでの調達価格は
1機当たり約6500万円ほどであり、付属品等を勘案して単純比較は難しいものの、今回の AIM120 アラームの4分の1程度である。当初 F35 ライトニング 2A 型を開発したロッキード・マーチン社側では、救急式空対空誘導弾を同機に統合することは若干の手を加えれば可能との見解を示していたが、これは同機を進めた上での還元だったという側面が拭えない。 AIM120 アラームを製造するレイセオンテクノロジー社側は、当初より直径の太い99式空対空誘導弾を F35 ライトニング 2A 型のウェポンウェイに収容することは困難であり、統合に必要なソフト等の対応を考慮しても合理性が低いと述べていた。まあ、ロッキード・マーチン社と異なり、レイセオンテクノロジー社は自社の AIM120 アラームを販売することが最大の目的であるため、多少割り引いて考える必要もありそうだが、日本側が独自に進めるハードルは高かったのだろう。そうした現状の中で、F-35 ライトニング 2A 型に搭載、可能な空対空ミサイルの選択肢としては、イギリスに本拠を構える MBDA 社が持つ元は、ユーロファイタータイフーンや脱走ラファール用のミーティアの改良型が挙げられる。ミーティアの改良型は、ツナム、ジョイントニューエアトゥエアミサイルと呼ばれているもので、エースのミーティアの小型化を行うことで、F-35 ライトニング 2A 型のウェポンベイに4機を収容するべく開発が行われている。日本は、このズナム、ジョイントニューエアトゥエアミサイルに対して、すでに2014年からこれに搭載するシーカー、目標操作装置の共同研究を行っており、その完成が待たれる状態だと言ってよいだろう。こうしたズナム、ジョイントニューエアトゥエアミサイルをめぐるヨーロッパイギリスとの協調関係は、次期戦闘機開発計画においても注目されている部分であり、これらの実績が左右した結果との見方も多い。ちなみに、2008年時点でのドイツにおけるミーティア1機あたりの調達価格はおよそ1億2000万円強であり、救急式空対空誘導弾と比較すれば2倍弱ではあるものの、今回の AIM120 アラームに対しては半分以下の。これが、ツナム、ジョイントニューエアトゥエアミサイルとして、完成を見た場合のコストは未だ判断できないが、少なくとも AIM120 アラームほどの高コストにはならないという見方が大勢を占めている。それでも、いかに AIM120 アラームが日本にとって高額とはいえ、 F35 ライトニング 2A 型用の兵装として調達する意義があるのは、同ミサイルが近年では数少ない実戦での使用で成果を上げている点が大きい。 AIM120 アラームは1992年12月に同ミサイルを搭載したアメリカ空軍の F-16 ファイティングファルコンがイラク空軍の MIG-25 と対峙し、総機警戒管制機との併用で見事これを撃墜する戦果を見せている。 AIM120 アラームは現在のロシア・ウクライナ戦争で個人携帯型のロケット兵器として名を馳せた FGM-148 ジャベリン等と同じく、発射後にすぐに破破機が回避行動に移れるファイア&フォーゲット機能を有している。AIM-120 アラームは本体の先端部分にレーダーを内蔵することでアクティブレーダーホーミング方式を実現しており、先の実戦での撃墜実績と相まって、その性能自体は、疑う余地の内空対空兵装だと言えよう。昨今は、ウクライナに対して、アメリカが、ついに、戦闘機の供与を行う可能性も示唆され始めているため、このまま長期化した場合には、ウクライナ空軍が、F-16 ファイティングファルコンで、AIM-120、
アラームを使用する局面が訪れる可能性もあるかもしれない。防衛省が、ついに、一蓋式ステルス巡航ミサイルを開発との情報をキャッチしました。今回は、この、一蓋式ステルス巡航ミサイルを詳しく見ていきますね。日本も、ついに、長距離巡航ミサイルを完成間近に、テストと量産化ですが、ハイマースの登場で、戦車の存在が薄れています。日本の防衛省は、2022年7月22日に、自らのホームページ上に、令和4年版防衛白書を掲載。その内容は、本編、別冊、資料編、防衛年表の4つの POF ファイルで、自由に閲覧することが可能であり、英語、中国語版も用意されている。また、ここに、初めての防衛白書、第2版、も同時に用意されており、防衛省サイドでは、小学校高学年以上の層に向けた、防衛白書の内容を噛み砕いて、平易に説明したものとして、啓蒙活動を促進していることが伺える。こうした中にあって、別冊の POF の21ページ目において、三菱重工業社で、今、まさに開発が進められている、2、意識地対艦誘導弾、能力向上型が写真付きで掲載されており、防衛装備品の研究、開発の一例に挙げられている。この部分の内容は、本編の PD では439ページに該当するものであり、日本の防衛装備品の研究、開発の現在の状況と今後の対応方針について述べられており、その中で、人に、意識地対艦誘導弾、能力向上型が重要な意味を持つことを示したと思える。ここでは近年の防衛装備品は複雑かつ高性能化の一途をたどり、海外からの調達は単価を含めて総じて上昇しており、逆に国産品は減少傾向が顕著で、その技術的な基盤を維持していくことが困難に直面していると説いている。こうした状況下において、防衛省は、多次元統合防衛力の構築を唱え、その実現に必要な質、及び量の確保を推進するにあたり、大きく、6つの取り組みを行うことが必須になると、今回の令和4年版防衛白書において記述している。一つ目は、各種の無人化、消費化を含めた統合運用を目指し、それに必要な装備体系の見直しを図ることであり、自衛隊のみならず、世界的な兵器体系のトレンドに合わせて、その装備の近代化を目指すものと解釈できる。二つ目は、日本の技術的な優越確保に向けた取り組みを戦略化して、研究、開発をさらに進め、民生品に使用される技術を積極的に活用すること等を通して、その技術的な基盤を高めていくことを目的とすると打ち出されている。三つ目は、防衛装備品の複雑かつ高性能化を反映したコストの上昇に対し、その取得時の効率化を図ることと、組織的な管理の体制を構築することによって、装備品の調達そのものの最適化を図ることが挙げられている。
四つ目は、日本国内における高性能な防衛装備品の生産活動と、その実現を可能とするために、産業基盤自体の高稼働率を確保して、強固な体制を構築する必要性を唱えており、国内の防衛産業の空洞化を防止することを期としている。五つ目は、現行の防衛装備移転三原則に準拠した防衛装備品の展開と、その技術協力が必須であると述べており、防衛装備品の海外への輸出も含めた活動を推進していく方向性を今後も継続していくことを明確にしているようだ。最後の六つ目が、これまでの五つの取り組みと並行して、防衛省が持つ軍事的な知見を、経済的な安全保障の取り組みについても活用していくことを打ち出しており、日本の国家としての政策にも、今まで以上に、防衛省がノウハウを提供すると読める。こうした量は4年版防衛白書の取り組みを象徴するかのように、人に、意識地対艦誘導弾、能力向上型の写真が添えられているわけだが、その外観は、元となった人に、意識地対艦誘導弾の原型は、ほとんど止めていないと言って過言ではない。オリジナルの、一蓋式地対艦誘導弾は、従来型のミサイルといってイメージされるような、典型的な円筒形の形状をしていたが、一蓋式地対艦誘導弾、能力向上型では、ステルス性と長距離の飛翔が求められるため、大きく形状が変化している。写真を見る限り、人に意識地対艦誘導弾、能力向上型は、ステルス性を考慮した、シャープな面を組み合わせた造形をしており、中央には主翼と言っても良さそうな、安定した飛行を実現させるための大きめの翼が取り付けられている。もともとの、人に、意識地対艦誘導弾は、最大射程距離でも約 200km 弱であったものが、人に意識地対艦誘導弾、能力向上型では、これが、約 1500km ほどにまで延伸される予定であるため、大幅な外観の変更がなされている。このように、大幅に射程距離が延伸されたとはいえ、人に、意識地対艦誘導弾、能力向上型でも、飛翔速度自体は、亜音速の巡航ミサイルであるため、敵の対空ミサイルによる、撃の確率を下げる意味で、ステルス化は必須だったと見るべきだろう。人に意識地対艦誘導弾、能力向上型は、今後は、航空機に搭載するための空対空型や、艦艇等に搭載するための艦対艦型への横展開が行われるほか、攻撃の対象も、対艦攻撃に止まらず、対地攻撃に転用することも想定されていると思われる。こうした長距離攻撃が可能な巡航ミサイルは、対艦、対地攻撃を問わず、これまでに日本政府が表明してきた、スタンドオフミサイルという考え方を実現するものであり、自軍の損害を抑えつつ、相手に効果的な打撃を与える手段と言えよう。日本では、これまで、対地攻撃を前面に出してしまうと、敵基地攻撃能力の保有だの、攻撃的兵器の保有だのと、阻止歌装備の配備に反対する勢力からの反発が多かったが、ロシア・ウクライナ戦争の現実は、こうした考えの稚拙さを明確にした側面もある。ウクライナに供与されて、ここ最近は、ロシア軍への有効な反撃に使用されつつある、ハイマース等の多連装ロケット兵器だが、これらは、地対地を原点にしながら、地対艦艦用途への使用も付与可能であり、人に意識地対艦誘導弾、能力向上型とは逆のアプローチとも言える。さて、こうした、人に、意識地対艦誘導弾、能力向上型の写真が掲載された令和4年版防衛白書だが、この公開から、3日後の7月25日には、中国軍が、これまでにない行動を行ったことも報じられており、7
南西諸島方面の防衛に注目が集まっている。それは中国の大型の偵察及び攻撃用の無人航空機 TB-001 が1機、中国大陸から東シナ海を南東方面に進み、沖縄本島と宮古島間を抜けて太平洋に進出。そこで進路を南西方向に変えて台湾の東海上を飛行して去ったとされている事実だ。中国軍の無人航空機が単独でこのような行動を行ったことはこれまでになく、そうした進路を飛行できるように事前にプログラムが行われ、かつそうした飛行をアシストする高度な通信技術を確立しつつあることが脅威と見さされたといえる。今回使用された中国の無人航空機 TB-001 は、昨年2021年8月にも他の中国軍の航空機とともに沖縄本島と宮古島間を抜け、大東諸島の周辺海域に出没したことがあり、総発の機関部と総動の形状を持った大型の無人航空機である。実は、さらに、今から5年までの2017年5月には、中国公船から放たれたと、おぼしき無人航空機が船、各諸島の領空に侵入するという事態も発生したことがあり、性能を向上させた無人航空機を使用して、こうした行為が常態化する可能性もある。これを受けての国会答弁では、当時の安倍政権は、無人航空機の扱いも、有人航空機の場合と同じで、それに対する武器使用は、正当防衛時と緊急時に限られると回答しており、果たして、その対応で対処できるのかという点は、議論の的となった。中国軍の無人航空機 TB-001 が単独で東シナ海から沖縄方面を経由し台湾方面へと初飛行。航空自衛隊は戦闘機を緊急発進しているとの情報をキャッチしました。今回はこの無人航空機 TB-001 を詳しく見ていきますね。それにしてもこのコードネームは似ているな。機体も同じような感じがする。私だけかな。2022年7月25日、中国大陸の上海島のある東岸地域から離陸したと、おぼしき中国軍の無人航空機 TB-001 が1機、東シナ海を南東方面に進んで、沖縄本島と宮古島の間を飛行して太平洋側に抜け、南西方面へと進路を変えた。中国軍のこの無人航空機 TB-001 は宮古島から石垣島の南方海上をそのまま南西方向に進み、台湾の東部に並走するような進路で南下を続け、南端のバシー海峡へと抜けて中国へと戻ったと推察されている。日本の航空自衛隊では、こうした中国軍の TB-001 の動きに対して、沖縄の那覇、基地に拠点を置く南西航空方面隊所属の戦闘機が、スクランブルを行い、警戒監視に当たったが、当該機による日本への領空侵犯は発生しなかった。
今回の中国軍の無人航空機 TB-001 のこうした行動が注目されたのは、当該の機体はただ一機のみで、こうした進路を飛行した点にあり、このような動きが確認されたのは、これが実に初のことであったことに尽きる。つまり、中国軍の無人航空機 TB-001 は、単独でこうした飛行進路を取り得る能力を、遠隔操作もしくは自立飛行で示したわけであり、そうした分野の無人航空機の運用技術を、従来よりもはるかに向上させているとみられる。実は、昨年2021年8月にも、今回と似たような進路で、同様に、無人航空機 TB-001 を含み、さらに、別の無人航空機、BZK-005 と、有人の哨戒機の編隊が飛行し、日本へ接近。この時も、航空自衛隊が、スクランブルを行う事態が発生していた。この時確認された、BZK-005 は、比較的古いタイプの大型の無人航空機であり、江西浩史と航空工業集団が製造を担当し、2006年に公表され、全長約10メートル、全幅約20メートルの双胴型の形状をしている機体であった。BZK-005 は、最高速度が時速 635km、巡航速度が 180km、最大高度が 18,000m、巡航高度が 8,000m で、航続距離最大 3,200km、連続飛行時間は最大で40時間と公表されている。中国では、この BZK-005 をアメリカの RQ-4 グローバルホークに匹敵する性能と喧伝しているが、こちらは全長約 13.52 メートル、全幅約 35.42 メートルで、巡航速度 570km、航続距離も 22,779km と、はるかに大きい。それでも、中国の BZK-005 は、最大で 300kg までの巡航ミサイルや、各種の誘導爆弾を搭載可能とされており、中国軍では、少なくとも、100機以上の機体を空軍、海軍に配備している模様で、すでに、2013年頃より、日本の周辺に出没していた。これに比して、今回の主役たる中国軍の TB-001 は、中国でも2016年に設立されたベンチャー企業のテンゴーンテクノロジー社が開発を手掛けた無人航空機で、その開発自体も2017年と比較的に新しいのもである。TB-001 は、前述の BZK-005 と同様に、全長約10メートル、全幅約20メートルの双胴型の無人航空機で、巡航速度が 300km、巡航高度が 8000m で、航続距離最大 6000km、連続飛行時間は、最大で35時間とされている。TB-001 は、兵装として、最大で1トン、数にして、8発までの巡航ミサイルや各種の誘導爆弾を搭載可能であり、より小型の巡航ミサイルの場合であれば、最大で24発まで搭載可能と、打撃力において、ほぼ同じ大きさの BZK-005 を大きく凌駕している。もっとも、TB-001 で注目すべきスペックは、やはり、その 6000km にも達する航続距離であり、衛星通信を介することで、その行動半径は最大 3000km に及ぶため、今回のような日本の周辺海域への進出が可能となっている。TB-001 は、中国軍のみならず、海外にも輸出されており、2021年には、中東のサウジアラビアが購入を行ったことが判明しているが、今後の動向以下によっては、さらなる導入国が追加で発生してくることも予想される機体である。ちなみに、ロシア・ウクライナ戦争でも、初期にウクライナ軍が活用して、大いに名を上げた、
トルコ製の無人航空機、バイラクタル TB には、全長 6.5 メートル、全幅12メートル、最大兵装搭載量 150kg、巡航速度 130km ほどである。こうした中型の無人航空機と呼ばれるバイラクタル TB2 に比して、中国軍の TB001 は、大きさ、兵装搭載量、速度ともに大きく上回っており、ことに攻撃用途で見れば、打撃力は高く、広い洋上での展開任務にも適した機体だと言えそうだ。無人航空機という、新種の兵器カテゴリーにおいては、トルコのバイラクタル TB2 が、世界中の注目を集めていることからも明らかなように、スペックと価格のバランスによっては、ベンチャー企業の製品が広く普及するよう、血が残されている。そうした意味では、特別に革新的な技術を投入していなくとも成功する機体が今後も登場する可能性は高く、民生品も含めて、世界の無人航空機のトップシェアを握る中国企業は、さらにシェアを拡大してくる恐れがあるだろう。ことに、無人航空機の分野においては、前述したアメリカの RQ-4 グローバルホークや、MQ-4 リーパー等が一昔前であれば、世界的にも著名であったが、より単位で小型で安価な機体を数多く投入することがトレンド化する方向に向かっているようだ。これは、無人航空機の場合は、有人航空機に比して、最も、時間とコストを要する、搭乗員の育成が不要であり、しかも、機体自体の単価も、はるかかに定額であることから、多数を投入して、多少の機体に、損耗をきたしても良いという性質が寄与している。アメリカの RQ-4 グローバルホークや MQ-4 リーパー等は、同国が、さすがに、世界一の軍事大国だけあって、無人機とはいえ、機体そのものにも少なくはないコストが注がれていたが、こうした傾向は、上書きされ押し流された感が拭えない。また、今回の TB001 の沖縄方面への進出に対して、航空自衛隊では、有人戦闘機をスクランブルさせて、その監視活動に当たったが、こうした行動は、後者の人的、コスト的な負担増を招き、頻度が増加するごとに、そのダメージは増していくこととなる。こうした行動を中国軍が常態化させてくれば、航空自衛隊としても、その都度、スクランブル対応を行うことは、人的、コスト的なダメージの蓄積となり、組織や機材をいたずらに消耗させるだけの釣り合わない行為になる可能性が危惧される。すでに台湾に対して中国は無人航空機ではないが有人航空機で数に物を言わせた防空識別圏への侵入行為を近年繰り返す行動に出ており、すっかり疲弊してしまった台湾側は有人戦闘機のスクランブルを一部地対空ミサイルでの追尾に切り替えている。中国は、これまで、中国海峡局の艦艇を尖閣諸島、周辺海域に侵入させる挑発行為を繰り返してきたが、今後は、こうした TB001 のような無人航空機を使用して、空から、同様の行為を、はるかに低コストな手法で実施してくることが、予想される。これを考えれば、日本側も、有人戦闘機のスクランブル対応ではなく、台湾のような対応方法にシフトすることは必須と思われるが、中国の無人航空機が仮に領空侵犯に至った場合の対処も現状では定まっていないのは由々しき事態と言えるだろう。
中国の003型空母が進水式を行い、福建空母と命令されました。今回は中国空母を7隻保有論について詳しく見ていきますね。太平洋だけでなくインド洋も狙っていますが、インドは今のうちにアメリカと組む方が得策ではロシアは終了です。日本を取り巻く周辺国には、依然としてロシア、北朝鮮、中国という軍事力を背景にした仮想敵国が健在であり、ロシアとの北方領土、北朝鮮のミサイル、そして中国による南西諸島への圧力が課題、脅威となっている。ロシアとは、ロシア・ウクライナ戦争の勃発をめぐって、日本は経済制裁を行う関係となっており、この戦争の遂行に注力しているロシアは、短期的に日本への軍事行動を起こす余力はないと思えるが、北方領土の件は、ペンドしたままになるだろう。北朝鮮は、通常兵力では、日本に脅威をもたらす存在ではないが、近年は、ロシアから、核兵器の各種の技術の入手をさらに進めている模様で、2022年は、年初より、新型の弾道弾や、巡航ミサイルの試射を行うなど、相変わらずの核による、恫喝を継続している。これらロシアや北朝鮮は、日本に向けて軍事侵攻するような余力も兵力も、現状では持ち合わせていないが、中国は別格であり、この2022年6月には、純国産の航空母艦としては、2隻目となる、福建を進水させる人し、軍事的な海洋進出をさらに進めている。福建は、これまで中国海軍が就役させている、遼寧や、山東といった航空母艦と異なり、アメリカ海軍の大型原子力空母並みに、カタパルトを備え、既軽快艦制機の運用まで視野に入れており、戦闘能力を著しく向上させている。すでに、中国では、航空母艦として、4隻目の艦艇を、今回の、福建と同じく遼寧、州の大連の造船所での建造に着手しており、また、海南島の造船所で、5隻目、上海の造船所で、6隻目の建造計画が予定されているとも伝えられている。少し以前までは、こうした4隻目以降の中国海軍の航空母艦は、福建までの通常動力型から転換、アメリカ海軍のそれらと同様に、原子力推進型となる可能性が指摘されきたが、これについては、現状では判然としていない。これは、福建の存在を正当化するためなのか、中国共産党配下のメディアである、環球時報等の SNS 上において、原子力推進型の航空母艦のデメリットを羅列する表記も見られ、技術的な問題から通常動力に止まる可能性もあるようだ。いずれにせよ、中国海軍が6隻目までの航空母艦建造を志向していることはほぼ確実であり、こうした流れを補強するかのように上海、交通大学内の国家戦略研究センターに所属する専門家も、今後の方向性について示唆している。それは、中国のメディアである、鴻海新聞に掲載され、1中国海軍は、6隻以上の航空母艦を保有すべき。2、その内訳は、1隻が、現練習用の、遼寧で、艦隊として、北海1隻、東海、及び、南海に各2隻を配備すべきだと述べている。続けて3、将来的には、インド洋に、常設の艦隊を増設し、そこにも航空母艦を配備すべき。4現在就役中の075型強襲揚陸艦も、簡易的な航空母艦としての運用を目指すという4点を掲げており、6隻目は2037年までに進水すると位置づけている。こうした中国サイドからの見方に止まらず、福建が進水を迎えた2022年6月には、カナダの軍事専門誌、ガンワボを務む評論が、
電子版において、中国は6隻の航空母艦を2035年をめどに配備するとの記事を発表、注目を集めている。このカナダの軍事専門誌、ガンワボを務む評論の内容の方が、前述した中国の上海、交通大学内の国家戦略研究センターの予測よりも、中国海軍が6隻の航空母艦を配備するスケジュールが2年ほど前倒しになっていることも興味深い。ガンワボを務む評論では、中国海軍が航空母艦戦力の増強に注力している理由を、台湾への武力侵攻を行うと仮定した場合、これを阻害する要因となり得るアメリカと日本の海上戦力を局所的に打ち破ることを念頭に置いていると見ている。現状のアメリカ海軍は、大型原子力航空母艦として、ミニッツ級10隻とジェラルド・ R・フォード級1隻を配備、運用しており、中国海軍といえ、土世界の海では、未だ、正面から対峙はできないが、台湾海峡に限定した主導権の確立を説いているようだ。従来は、遠洋への進出、戦力投射能力が不十分であった中国海軍だったが、航空母艦を6隻配備することで、西太平洋方面まで進出する力を得る可能性があるとも言われ、そのために、6隻の航空母艦が少なくとも必要だと考えられている。中国海軍は練習用の航空母艦として遼寧を運用しているが、ここ最近の同艦は東シナ海の日本の南西諸島周辺海域にまで進出して、艦載機の発着艦訓練を実施しており、その出撃回数はアメリカの航空母艦並みの頻度に近づいている。さらに、中国が台湾に武力侵攻を行う場合には、その自国の領域の対岸たる西側からの侵攻が主要務になることは想像に難くないが、遼寧の東シナ海進出を見れば、逆の東側からも台湾への攻撃が可能になる恐れが想定されるだろう。そうは言っても、いかに中国といえど、台湾への武力侵攻は最終的な手段だと考え、現状では台湾に新中国政権を合法的に成立させ、内部から中国の併合に向かうように、政治的な工作を第一目標に置いているのも事実に見える。しかし、ロシア・ウクライナ戦争の開戦に踏み切ったロシアのように、合理的に考えれれば、軍事侵攻によるメリットは薄いはずにもかかわらず、独裁的な権力を握る層が、何らかのきっかけで、こうした判断を行う可能性も捨てきれない。そもそも、近年の中国の海軍重視の政策は、1982年当時に、同国の最大の実力者であった、鄧小平が海軍司令官であった劉化清に命じて行わせたものが原案であり、ここで航空母艦を保有することの基本戦略が打ち出されたことに遡る。劉化清は、第一列島線、日本の九州から沖縄、台湾、フィリピン、ボルネオ島を結んだ線と、第二列島線、日本の伊豆諸島から小笠原諸島、グアム、サイパン、パプアニューギニアを結ぶ線を軸に、中国の海洋戦略を説いた。そこで、中国海軍は、1980年代から2000年までに、自国の沿岸防備を固め、2010年までに、第一列島線内の制海権を確立、3-2020年までに、航空母艦を保有し、第二列島線内部の制海権を確立、4-2020年以後、アメリカの太平洋、インド洋支配を定義されていた。これに照らして現状を鑑みれば、今は2022年だが、2以降の2010年以降の目標は達成できたとは言えない状態に見えるが、確かに、その方向に沿って、中国海軍の戦力の増強は、進められていることは、
間違いないと感じられる。また、航空母艦の建造に関しては、10年ごとに区切って、1、遼寧の完成と、艦載キタル J15 の運用、2、カタパルトを装備した、中型クラスの航空母艦2隻を建造、3、大型原子力空母と、いわゆる第5世代機の艦載機化を大目標に掲げている。ここでも、現状では、2の段階として、今回の、物件の浸水を迎えたことが見て取れ、大枠では、策定した計画に則って、中国海軍が、航空母艦の建造と、戦略的な目標の達成を志向している状態である。と判断して、間違いないだろう。こうした大枠の海軍構想の最中の1996年に生起した第三次台湾海峡危機では、中国は、アメリカが差し向けたフォレスタル級、インディペンデンスと、ミニッツ級、ニミッツの両空母打撃群の前に引くしかない体験を経て、航空母艦保有を加速させた。大陸の陸軍国であった中国が、海軍重視の戦略に転換できた一因としては、こうしたアメリカとの台湾をめぐる攻防以外にも、1991年に国境紛争を抱えていた旧ソ連が崩壊し、その後顧の憂いが取り除かれたという件も大きかったと考えられる。三菱重工と三菱電機が F2 次期戦闘機開発で再結成しようとしているとの動きをキャッチしました。今回はこの三菱の最強タッグの裏を詳しく見ていきますね。F2 次期戦闘機開発では XF9 も完成しているし、イギリスとも共同開発で世界一へと向かう。早く見たい。日本の航空自衛隊が現在運用中である F2 戦闘機、その代替機となる次期戦闘機をめぐっては、2022年5月にアメリカではなくイギリスとの共同開発が進められる方向にあることが日本のマスコミ各社から報じられたのも記憶に新しい。2020年末の時点においては、この自衛隊の次期戦闘機に関しては、日本の防衛産業の小樽三菱重工業者が主幹企業となり、アメリカのロッキード・マーチン社からの技術支援を仰ぐ体制で進められていくものとみられていた。アメリカのロッキード・マーチン社といえば、世界初の、いわゆる第5世代戦闘機に、先鞭をつけた、普通にラプターや、今や、西側諸国の標準とも言うべき F-35 ライトニング2を世に送り出している。今の戦闘機分野のリーディングカンパニーだ。日本の航空自衛隊でも、その F-35 ライトニング2の通常滑走路使用である A 形を105機、護衛艦、出雲、加賀、の艦載機とする短距離離陸、垂直着陸仕様の B 型を42機調達している最中であり、その存在感は高い。アメリカでも、次世代戦闘機の開発計画は、進めれており、そこでも、ロッキード・マーチン社は、主体的な地位にあると考えられているが、日本とアメリカとでは、新開発の戦闘機の導入時期に、乖離があることは確かだった。日本は、現行の F2 戦闘機の退役を、2035年前後から、始める予定であるため、次期戦闘機の収益も、これと同じタイミングが求められているが、
アメリカのそれは、では、もう少し遅い時期であり、2040年代だと考えられている。こうした収益時期のズレだけに止まらず、アメリカ側では、日本の次世代戦闘機の使用は、第5世代戦闘機の範疇に収まるとの見方をしており、ロッキード・マーチン社としては、技術支援を行うメリットに乏しいとの判断も重なったようだ。そこで、日本は、自国の次期戦闘機と、その収益時期2035年を同軸するイギリスのテンペスト計画に接近。2022年に入り、イギリスのロールス・ロイス社と機関部開発での共同をまず打ち出し、にわかかに方向性の転換を図った。また、戦闘機用の新型のレーダーセンサ類についても、2022年2月には、イギリスと日本とは共同にて、研究開発を行う基本の合意書の取り交わしを行い、その部分からも、イギリスとの共同、協調に舵を切ったことが明らかになった。2022年7月には、イギリスで開催されていた、ファンボロー国際航空ショーの中で、新たな発表があり、これは、日本の三菱電機社と、イギリスのレオナルド UK 社、イタリア企業のイギリス法人が、実証機の開発を行うことで合意したというものだった。イタリアを代表する軍需産業大手のレオナルド社は、こうした戦闘機搭載用のレーダーの分野でも、ヨーロッパのユーロファイタータイフーン等での実績が豊富で、さらに、同社のアメリカ法人は、イスラエル向けの製品開発にも多数参画している。それらのレーダーセンサ類は、戦闘機用に止まらず、艦艇や車両搭載型など陸、海、空の全分野に及んでおり、イギリスのテンペスト計画向けには、ジャガーシステムと呼ばれるレーダーの開発を担っている。今回のファンボロー航空ショーでの発表は、このレオナルド UK 社が進めている、ジャガーシステムの共同開発に日本のに三菱電機が加わるということで、イギリスと日本とが各2機ずつの実証実験機を製作していくとされている。ジャガーシステムは設計の段階から製作を経て評価を行うまでの一連のサイクルにおよそ5年ほどの期間が必要と見込まれており、現時点から起算すれば少なくとも2027年頃には実用化のめどがはっきりすると考えられる。こうした一連の流れを整理すると、イギリスのテンペスト計画の全体を主管しているのが BA システムズ社であり、そこに搭載が見込まれるレーダーのジャガーシステムをレオナルド UK 社が担当していると言える。そして、日本の次期戦闘機開発においては、その全体を主管している企業が三菱重工業者であり、そこに搭載するレーダーについては、三菱電機社が、レオナルド UK 社と共同で開発するジャガーシステムが予期されることとなった。三菱重工業者は、日本の防衛産業の雄として自衛隊を支えており、海上自衛隊の最新鋭の護衛艦であるもが、三型やイージス護衛艦であるアタゴ型、また、歴代の潜水艦など各種の大型艦艇を建造していることでもよく知られている。また、三菱重工業者は戦闘機の分野でも現行の F2 戦闘機をロッキード・マーチン社と共同開発しているほか、歴代の航空自衛隊の主力。戦闘機のライセンス生産も行っており、F15J イーグルや F35 ライトニング 2A 型もそこに含まれる。三菱重工業者は、こうした各種の軍需品以外にも、海上保安庁の巡視船、巡視艇などの建造、水力、地熱、風力、太陽アキラ、原子力の各種発電用設備、鉄道システムから宇宙用ロケットまで手掛ける一大製造業である。無論、同社は、日本の防衛産業の中では、最大の規模と売上高を誇る企業であり、防衛産業以外の裾野も広いとはいえ、
戦前から日本の兵器開発に大きく寄与する存在となっており、いわば日本の防衛産業の代名詞的な企業である。また、三菱重工業者の三菱グループ内での立ち位置から見てみると、金融機関の三菱 UFJ 銀行、総合商社の三菱商事と並ぶ同グループの中核をなす企業であり、基本的に輸出が期待できない日本の防衛産業にあっては、採算は二の次とも言われる。こうした三菱重工業者の企業姿勢は、かつて三菱グループを創始した岩崎弥太郎から、続く国家の発展とともに歩んできた歴史的な背景に負うところが大きいとも言われており、良くも悪くも、その企業風土に、今の日本の防衛は支えられている。こうした三菱重工業者に比すれば、今回レオナルド UK 社とのジャガーシステムの共同開発を進めることになった三菱電機社は、そこまでの防衛産業色は薄いと感じられるが、一部では、精密誘導が可能なミサイル等も製造している。三菱電機社が手掛けている兵器としては、アメリカのレイセオン社製の AIM-7F スパロー中距離空対空ミサイルのライセンス生産や、自前の AAM-4-99式空対空誘導弾等があり、また、ミサイル防衛システムの分野にも関与している。こうした三菱グループの中にあって、三菱電機社は、三菱重工業者から、およそ1世紀前の1921年に分離、独立した企業だが、両社は、エアコン等の一部の事業では、バッティングする間柄でもあり、内輪では、良好な関係ではないとの声もなくはない。そもそも、三菱グループの中核をなす、三菱 UFJ 銀行、三菱商事は、それぞれの分野で、業界首位の座を他社に譲るなど、逆風にさらされているが、次期戦闘機開発に際しては、日本の防衛を担うことを、最優先に、協調を進めてほしいと願うばかりである。日本の次期戦闘機開発の大枠の形は、この2022年内に、正式な合意を経て発表されると予想されているが、太平洋戦争後の日本がアメリカ以外の国とここまでの規模の兵器開発を行うこと自体が初の試みである。現状ではイギリスが推進しているテンペスト計画に日本側が参画していく方向に見えるが、少し気になっているのはアメリカが日本の次期戦闘機開発を第6世代機ではなく、第5世代機相当の枠だと見ている部分だ。もともと、イギリスのテンペスト計画も、日本の次期戦闘機開発も、第6世代戦闘機開発に該当するとの見方が主流であり、こうした範疇の定義が後付けであることを考慮しても、それが合っているのか否かは、非常に気になる。陸上自衛隊とアメリカ陸軍とオリエントシールド22軍事演習でハイマースと、1蓋式誘導弾の連携確認を実施するとの情報をキャッチしました。今回は、このオリエントシールド22を詳しく見ていきますね。ジャベリンも、訓練開始で、ウクライナ軍の戦歴が、リアルタイムで訓練できます。
日本国内の複数の演習地等を舞台に、陸上自衛隊とアメリカ陸軍とが参加して行われる合同軍事演習が、オリエントシールドで、今年2022年は、8月14日から9月9日までの期間で実施されることを防衛省が発表している。陸上自衛隊によれば、今回のオリエントシールド22には、自隊からおよそ1400名、アメリカ陸軍からおよそ700名の兵員が参加し、合計では2100名規模の合同軍事演習となると、広報より説明されている。舞台となる演習地は、鹿児島県奄美大島の奄美駐屯地、瀬東地分屯地や、九州本土では、鹿児島の霧島演習場、宮崎の海老の駐屯地、熊本の大屋野原演習場など、多数に及び、日本の南西諸島の島嶼部防衛に、主眼を置いた形だ。これらのうちで、奄美駐屯地において、陸上自衛隊は、もともと現地に配備されている、1-2式地対艦誘導弾の部隊に加えて、熊本の県軍駐屯地から電子戦部隊を投入。アメリカ陸軍も、同様の部隊とハイマースを有する部隊を送る。日本とアメリカの相互の電子戦部隊が、日本国内で合同軍事演習に従事するのは、今回が初のことであり、海上から接近してくる敵艦艇に向けた電子戦と、1-2式地対艦誘導弾やハイマースによる物理的な対艦攻撃の両面が擦り合わせられるのだろう。1-2式地対艦誘導弾は、2012年から陸上自衛隊が調達を行っている対艦ミサイルであり、重装輪車両にミサイル本体を6発収容する発射機を搭載した兵器で、現在の有効射程距離は最大で約 200km 弱とされている。現在、自衛隊では、この1-2式地対艦誘導弾をベースとして、射程距離を第1段階で約 900km、第2段階で 1500km と大幅に延伸する開発を進めており、プラットフォームも多層化する予定である。これにより、航空機に搭載可能な空対、艦型、艦艇に搭載可能な艦対艦型まで含めて、自衛隊の対艦ミサイル戦力の中核を担う兵器となることが予想されており、日本政府が唱えるスタンドオフミサイル構想を体現する兵器に位置づけられる。こうした陸上自衛隊の1-2式地対艦誘導弾とともに、島嶼防衛用に、今回のオリエントシールド22にアメリカ陸軍が持ち込む兵器が、ロシア・ウクライナ戦争で、一躍、その名を世界に知らしめている、ハイマースだ。ハイマースも、1-2式地対艦誘導弾と同じく、最大6発のロケット弾を、重装輪車両に搭載可能な兵器だが、雷元針対式の車両の2台に、最大で、倍の12発のロケット弾を搭載する MLRS-M270 として、アメリカ軍が開発したものである。MLRS-M270 は、ハイマースの倍のロケット弾を装填できる能力を持つことから、その意味では、単純な火力も倍であり、今回のロシア・ウクライナ戦争では、イギリス等の国々が、こちらを、支援用の兵器として、ウクライナに供与している。実は、日本の陸上自衛隊でも、1992年から2004年にかけての13年間で、MLRS-M270 は合計99両が調達されているが、今後は前述の1-2式地対艦誘導弾の改良型に置き換えられていく方向にあり、2019年3月以降、徐々にその配備数を減らしている。このこともあって、日本からウクライナへの供与が可能であれば、非常に有効な兵器となると考えられるが、現行の日本の方針では、直接的な兵器の供与は認められていないため、非常にもどかしい感じが拭えない兵器でもある。MLRS-M270 は、
今のロシア・ウクライナ戦争での有用性の高さから、新しい兵器のように報じられることも、しばしば散見されるが、開発自体は、1970年代に始められたもので、従来のアメリカ軍の M110、203mm 自走榴弾砲の代替として生み出された。その開発の背景も、当時の旧ソ連圏と、アメリカをはじめとする、NATO 諸国の冷戦構造に負うところが大きく、大量の戦車を含む、装甲戦闘車両を有する前者に対し、面での制圧力と長距離攻撃力の両方を備えた兵器として開発された。この面での制圧力と長距離攻撃力を実現するために、当初の MLRS、M270 は、本体の 227mm ロケット弾に M26 と呼ばれる644個もの個弾を搭載する。クラスター方式のロケットを用いる形式であり、実戦では、1991年の湾岸戦争で、絶大な威力を発揮した。湾岸戦争においては、アメリカ、及びイギリス軍が、イラク軍に対して、200両弱の MLRS、M270 を用いた攻撃を行い、開発時の想定通りに、旧ソ連製のイラク軍の装甲車両を多数撃破することに成功、クラスター弾の破壊力を見せつけた。続く2003年からのイラク戦争においても、この傾向は顕著であり、ニュース映像等でも、MLRS、M270 の発射シーンは繰り返し放映されていたが、2010年に発効したクラスター爆弾禁止条約、オスロ条約によって、批准国は、その使用を禁止した。日本も、このクラスター爆弾禁止条約、オスロ条約に批准したため、2018年までに、その廃棄が義務付けられ、これに代わるロケット弾として、GPS 誘導の M31 と呼ばれるものの調達へ舵を切り、これも前述のように、今後は配備を終えていく、予定である。アメリカ自体は、クラスター爆弾禁止条約、オスロ条約に批准してはいないが、同兵器を人道上の観点から廃棄しようという世界的な潮流に逆らうことはせず、批准国と同様に GPS 誘導のロケット弾の運用に切り替えている。こうしたクラスター爆弾禁止条約、オスロ条約等を見るにつけ、個人的には戦場とはいえ、必要以上の苦痛を敵側に与える兵器を規制しようという動きは理解できるものの、敵側が使用をやめない場合のリスクも気になる。ウクライナも圧倒的な量のロシアのロケット砲や榴弾砲の砲撃にさらされて苦戦を強いられ、可能であればそれらを面で制圧する能力に優れたクラスター弾を MLRS、M270 やハイマースで使用して排除していく戦術を試行していたと思える。ロシア・ウクライナ戦争では、マリウポリをめぐる攻防戦闘で、ロシア軍が非人道的な兵器である白リン弾を使用したとウクライナ側は主張していたが、ロシアは今後ますます反攻に直面すれば、戦術核兵器すら投入する可能性を匂わせている。日本は、こうしたロシアや、もっとそうしたことなど、意に介しそうもない、北朝鮮や中国と対峙しており、ウクライナが、GPS 誘導のロケット弾であっても、有効な反撃が可能であると、証明してくれなければ、かなり今後は、危ういと感じる。さて、今回の、オリエントシールド22に話を戻せば、これもロシア・ウクライナ戦争の初期にロシア軍の車両に甚大な被害をもたらした個人携行型の FGM-148 ジャベリンをアメリカ軍は今回の合同軍事演習に持ち込むとされる。これは熊本の大屋野原演習場における実弾を使用した演習となる模様で、陸上自衛隊ではこうした FGM-148 ジャベリンと同じ用途の01式携帯戦車誘導弾を使用し、こちらも実弾を用いた訓練が実施されると見られている。
総じて、今回のオリエントシールド22は、日本の南西諸島への中国海軍艦艇の接近阻止と、仮に接近され、敵部隊に上陸された場合の反撃を機として企画されたものといえ、中国への大きなメッセージだと考えてよいだろう。中国、福建空母が進水式を迎え、004型と005型空母建造を続けています。今回は、中国空母の性能と次世代空母の未来を詳しく見ていきますね。J31 戦闘機は、未だ開発中で、量産化へは難しい状態ですし、インド洋などにも空母を展開するとの話。2022年6月17日、中国、大連の越南造船集団の造船所で建造が進められており、これまで西側諸国からは003型と呼称されていた中国海軍の新型の航空母艦がついに進水式を迎え、その艦名が福建であると大きく報じられた。これまで中国海軍の航空母艦の歴史は、旧ソ連時代に建造途中であり、その崩壊後に、ウクライナの所有物となった航空母艦、ワディャーグを、使用用途を偽って入手し、初の航空母艦、リョーネイとして、2012年9月に就役させたことに始まった。リョーネイは、基準排水量58,500トン、満載排水量67,500トン、全長305メートル。全幅74メートルの艦隊に、最大で36機前後の固定翼、機と回転翼機を艦載可能で、初艦はスキージャンプ式を採用した通常動力型航空母艦である。就役後のリョーネイは、日本の周辺海域の東シナ海等にて、艦載機の発着艦訓練を行うケースが、これまでも複数回あり、今年2022年も、同様の行動を見せているが、おおむね、その位置づけは、中国海軍内でも、練習用の航空母艦だと考えられている。この、リョーネイを、ベースとして、中国が、初の国産の航空母艦として建造したものが、3トン、で、2019年12月に就役、艦の基本の仕様は、リョーネイを踏襲しており、スキージャンプ式を採用した。通常動力型航空母艦となっている。3トンは推定値だが、基準排水量5万5000トン、満載排水量最大7万トン、全長315メートル、全幅、75.5 メートルの艦体を持ち、最大で50機前後の固定翼、機と回転翼機を艦載可能と、使用上は、リョーネイを大きく超えてはいなかった。3トンが、リョーネイと、サイズ的には大差がないにもかかわらず、艦載機数を増加させることができたのは、後者は、旧ソ連海軍時代の艦艇らしく、アメリカの空母打撃群を攻撃する意図を持って、大型艦対艦ミサイルの収納スペースを備えていたためだ。このスペースを変更し、艦載機用の収容区画を拡張したことで、3トンは、航空戦力の搭載能力を向上させており、旧ソ連海軍が、
強力なアメリカ海軍の空母打撃群への対抗策として、大型の艦対艦ミサイルを搭載させた形から脱却している。ここまでの、遼寧、山東、ともに、スキージャンプ式の発艦方式を採用していたことから、主力戦闘機タルジェイ1-5は、搭載する燃料、兵装等を最大にしての発艦はできず、最大離陸重量を抑えて運用する必要があった。これにより、J-15 等の艦載機は、1回あたりの出撃時の航続距離や搭載する兵装の攻撃力が、どうしても制限されることとなり、特にアメリカ海軍の航空母艦艦載機と比較する場合には、その攻撃力の低さは否めなかった。そのため、中国海軍でも、こうした艦載機の運用上の制約を払拭するために、強制的に艦載機を加速させて発艦させるカタパルトの開発を行っており、今回進水した福建で、ようやくその実現を果たそうとしている。そもそも、カタパルトの開発には、非常に高い技術力が必要であり、アメリカ海軍のミニッツ級10隻、ジェラルド・R・フォード級1隻以外に、それを搭載した航空母艦は、現在の世界でも、フランスのシャルル・ド・ゴール1隻のみだった。イギリスの最新鋭の航空母艦クイーン・エリザベス級2隻も、建造計画が開始された初期には、カタパルトの装備が念頭に置かれていたが、艦載機となる予定だった F-35 ライトニング2C 型の開発遅延で、それは見送られ、B 型が艦載機となっている。また、カタパルト装備といっても、アメリカ海軍の主力である、ミニッツ級10隻と、シャルル・ド・ゴールのそれはすべて蒸気式であり、2017年に、就役を迎えたジェラルド・ R・フォード級1隻のみが、世界で初となる、電磁式を搭載しただけだった。ただし、これまでに、長年にわたる、蒸気式カタパルトの運用実績を積み重ねてきた、アメリカ海軍であっても、新技術である、電磁式カタパルトの安定運用を、即座に行うことは難しく、他の複合的な新技術の問題もあったとはいえ、5年もの歳月を費やしている。また、電磁式のカタパルトの運用には、膨大な電力が必要となることもあり、アメリカ海軍の航空母艦やフランスのシャルル・ド・ゴールは、動力に原子力を用いていることから、余力はありそうだが、通常動力型への実装には、疑問も投げかけられている。中国海軍でも、蒸気式、電磁式の両方のカタパルトの開発が、同時並行で進めれてきたというが、この度の、福建の進水にあたっては、後者が実装される予定だと伝えられており、通常動力艦ゆえに、その実現には、疑義の声も西側諸国から上がっている。福建自体は推定値だが、基準排水量 71,875トン、満載排水量8万トン以上、全長320メートル、全幅 75.5 メートルの艦体を持ち、最大で60機前後の固定翼、機と回転翼、機を艦載可能だと考えられており、通常動力型としては、世界最大の軍艦である。また、福建は、カタパルトを搭載したことで、中国海軍の航空母艦としては、初めて、固定翼の、総、機形回艦制機を、運用可能な艦艇となる見込みであり、従来よりも、母艦の防衛能力の範囲が、格段に向上することが、西側諸諸国からは危惧されている。進水式を終えたとはいえ、福建は、これから、電磁式カタパルトをはじめとする、各種の偽装工事を施されることになり、早くとも、収益は、2024年以降になると見られており、艦載機も含めた、本格的な運用となれば、もっと先になる可能性が高い。それでも、かつての旧ソ連でも成し得なかった、カタパルトを装備したの航空母艦を建造しつつある中国海軍は、
航空母艦の建造や艦載機の開発も含めて、すでにその域を超えている組織であり、日本を含む周辺国の大きな脅威となっている。ただ、近年の航空母艦という艦艇の存在をフォーカスしてみると、発達した高い命中精度を誇る強力な対艦巡航ミサイルに対しては、その優位性は低下しているとの指摘も多く、アメリカ海軍ですら、大型の原子力空母の運用変更を示唆する声も出始めている。水上戦闘艦として考えた場合、航空母艦は、その攻撃能力を高めようとすれば、艦載機の数を増やさざるを得ず、それに比例して、艦隊自体も大型化するため、対艦巡航ミサイルで攻撃する側からすれば、防空能力は、総じて低い大気な的と化す。無論、アメリカ海軍は、そうした航空母艦の抱える脆弱性を十二分に認識しているため、近年の数少ない実戦の中での中東地域への投入時でも、敵側が、そうした攻撃手段を有していない状況においてしか活動させてはいない。中国も、無論、そうした状況は、承知の上で、アメリカのみが、ほとんどと一国で独占してきた、その領域にあえて踏み込むことで、中国という国家全体の威信を高めようとする政治的な効果の方をどちらかといえば重視しているのだろう。福建の浸水に対し、西側諸国の軍事関係者の多くが、通常動力型にもかかわらず、大電力を必要とする電磁式カタパルトを装備することへの懐疑的な意見が聞かれる中、中国の環球時報は、SNS を通して、そうした見方に反発している。曰く、確かに、原子力空母は、航続距離が長大で、艦載機や兵装、その燃料等も多く搭載可能だが、建造、運用ともに、コストが高額な上、もし、仮に、戦闘で損害を被れば、艦艇自体やその乗組員にも、甚大な被害が及ぶ可能性があると述べている。こうした言説を聞いていると、まるで、中国は、人道的な見地から、原子力空母の建造を実施しなかったかのようだが、福建以後の航空母艦は、原子力推進のを採用する可能性も高く、今後、どのようにそれを説明するのかも、注目点になりそうだ。海上自衛隊護衛艦出雲に F-35B 戦闘機艦載化計画進み、現在護衛艦加賀が改修工事を行っています。今回は護衛艦出雲、加賀、建造されるきっかけを詳しく見ていきますね。意外なことかもしれませんが、護衛艦ヒューガと輸送艦大隅です。F-35B 戦闘機の配備基地が、宮崎県の新田原基地となっていますが、ロシア情勢も考えると、42機体制から84機へ増やすか、半分を日本の北側の基地に配備するなど、いろいろ考えられます。ついに F-35B ステルス戦闘機艦載可能となった護衛艦出雲、日本が待ちに待った空母化が実現し、常時艦載ではないが、F-35B 戦闘機は、新田原基地に配備され、ロシア情勢次第では、東北方地方に配備されるとも言われている。島国日本にとって、
広い領海や接続水域の防衛を担う海上自衛隊は、時代の変遷とともに装備する艦艇の強靭化を着々と進めており、新たな艦級、分野への進出も、政治と連動して進化されてきている。このような状況下で、近年の海上自衛隊艦艇の中において、人気、知名度、規模のいずれからも、最も大きな注目を集めているのは、ヘリコプター搭載仕様出雲、片護衛艦の出雲と加賀の2隻だと言って間違いない。出雲、片護衛艦は、海上自衛隊の艦種分類上から、ヘリコプター搭載型護衛艦とされ、略称として DDH と呼ばれているが、海外の軍事専門誌等からは、ヘリ空母として認識されている。出雲、型の初限、基準排水量 19,500 トン、満載排水量 26,000 トン、全長 248.0 メートル、全幅 38.0 メートル、深さ 23.5 メートル、喫水 7.3 メートル。蒸気初限から、名実ともに、海上自衛隊で、最大の規模を誇り、最大で、14機ほどの各種のヘリを搭載可能であり、以下で出てくる他の艦艇との比較の参考にしていただきたい。最大5機のヘリコプター発着艦スポットを飛行甲板上に備える出雲型は、冷戦時に最大の仮想敵国として対峙していた旧ソ連の潜水艦に対抗するため、対潜哨戒任務によって封じ込めることを最大の目的として生み出されている。1991年の旧ソ連が崩壊した後に、継承国家となったロシアに対して、この方向性は持続されたていたが、2000年前後には、急速な経済発展を背景に、身勝手な海洋進出を進める中国海軍が、日本の最も警戒すべき仮想敵国へと置き換わっていった。こうした経緯から、中国への警戒が、最大の課題となる中、日本の同国に対する最前線は、尖閣諸島をはじめとする南西諸島方面となり、中国海軍艦艇や公船の接近を阻止する方策の確立が、最大の関心事になっている。中国海軍らによる接近阻止を日本が実現するためには、航空機による空対艦ミサイルでの攻撃力の強化が、必須の条件となるわけだが、現状の航空自衛隊の航空機が使用可能な陸上滑走路は、沖縄本島くらいしかなく補助できる島を探し求めていた。仮に、中国との有事が起こった際には、在日米軍基地も集中している沖縄本島は、初動の攻撃で、滑走路の機能を破壊される可能性が一番大きく、そうした事態に対応するためにも、陸上滑走路以外での固定翼機の運用が検討されたわけだ。こうして、米国ロッキード・マーチン社が開発した第5世代戦闘機 F-35 ライトニング 2B 型であれば、短距離離陸、垂直着陸が可能な機体であることから、これを艦載機とする艦艇を整備しようという結論が導き出された。それを理由に、出雲型に対し、F-35 ライトニング 2B 型を艦載機として運用可能な艦艇とする航空母艦化改修の決議も進み、太平洋戦争以後初となる念願の海上自衛隊の航空母艦保有が現実のものとなった。出雲型は通常の航空母艦と同様の全通式の飛行甲板を元来より備えた艦艇であったため、その飛行甲板への耐熱処理や、内部の格納スペースの改修を実施して航空母艦化されることになるが、これ以前にも、海上自衛隊には、同様の形式の艦艇が、すでに存在していた。それが、1998年より、3隻就役している。大隅型輸送艦と、2009年より2隻就役している、日向型護衛艦であり、出雲型護衛艦に先駆けて、回転翼機を、全通式の飛行甲板で運用する、ノウハウや技術を蓄積してきた、艦艇である、
この大隅型輸送艦は、海上自衛隊の艦種を示す記号では、LST、戦車揚陸艦とされているが、国際的な軍事艦艇の分類上では、LPD、ドック型輸送揚陸艦と見るのが一般的となっており、艦尾にあるウェルドックから、2隻の大型の L 客1級エアクッション型揚陸艇を運用することができる。ただし、大隅型輸送艦は、基準排水量8900トン、満載排水量14000トン、全長 178.0 メートル、全幅 25.8 メートル、深さ 17.0 メートル、喫水 6.0 メートルとなっており、前途した、出雲、型の初舷と比較して、小型な艦艇だということがわかる。この艦が、全通式の飛行甲板を有していても、ヘリコプター搭載型護衛艦と呼ばれていない理由は、ヘリコプターを常時搭載しているわけでもないからで、したがって、エレベータも、ヘリのローターをすべて外さないと、運用ができないようになっている。また、ヘリコプター専用の格納庫が設計されていない点や、それゆえに、ヘリの整備能力も付与しておらず、艦内への収容は、あくまで応急的な運用に止まり、基本は、飛行甲板への露天駐機が前提となっていることも理由の一つとして挙げられる。それでも、大隅型は南西諸島の島嶼防衛を担う艦としては、大型の L 客1級エアクッション型揚陸艇2隻を用いた戦車や装甲車両の揚陸の力を備えていることから、陸上自衛隊に新設された水陸機動弾頭の戦力投射に、必須の艦艇だと言っても過言ではない。出雲、型に先駆けて、全通式の飛行甲板を持たせ、航空機の運用能力に主眼を置いた点から見れば、その前進となったのは、2009年から2隻が就役している、ヒューガ型護衛艦が最初であった。この、ヒューガ型護衛艦は、基準排水量13950トン、満載排水量19000トン、全長 197.0 メートル、最大幅 33.0 メートル、深さ 22.0 メートル、喫水 7.0 メートルの規模であり、これも冒頭の初舷と比較してもらえばわかるが、出雲型の 70% 程度の排水量と容積を持つ。ヒューガ型護衛艦には、ヘリコプターが、最大で4機搭載可能とされており、全通式の飛行甲板には、4箇所の発着陸用のスポットが設けられており、これらを使用した同時発着陸は、3箇所で実施できる仕様となっている。ここで、ヒューガ型と、出雲、型の相違点の一つに挙げられるのが搭載されている兵装であり、後者は航空機運用能力に重点を置いた設計であるため、20ミリバルカン砲、シース2機と防空ミサイルリム1162機を搭載するのみである。これに対して、ヒューガ型は20ミリバルカン砲のシース2機搭載は同様だが、324ミリの3連装のマーク、32魚雷発射管2機とマーク、41VLS、垂直発射装置を16セル装備しており、このうち4セルに、16発の艦対空ミサイルと12セルに、アスロック対戦ミサイルを収容している艦である。出雲、型は、必要最低限の護艦防空能力のみを与えられ、対戦用の兵装等は、護衛に随伴する予定の護衛艦に任せる方針であることに比べてみれば、ヒューガ型は単艦での対潜水艦戦闘に従事することも想定されたものだというのも頷ける。今のような世界情勢になったからこそ、出雲型の2隻が改修を受け、実質的に固定翼機を運用可能な航空母艦となることは了承されているが、ヒューガ型の建造に際しては、日本が航空母艦を保有することに対しての国内の合意があったわけではなかった。そのため、大隅型輸送艦で、
全通式の飛行甲板の導入はされていたが、日向型の建造に際しては政治的な反発も考慮し、3つの艦隊の設計案が提唱されており、要は反応を見つつ推進された実情ということになる。一つ目の案は、すでに存在していた春名型、白根型と同様に艦の後部のみに大型の飛行甲板を設置するもので、二つ目の案が艦隊中央部に置かれた艦橋を挟んで前後に区切られた飛行甲板を持つものだった。結果的には全通式の飛行甲板の採用が選択され、回転翼機に限定されるとはいえ最も合理的であり、その後の出雲ガタイとつながる実績を作ったと称えられるが、今から考えれば覚醒の感が拭えない気持ちである。日本とイギリスでの F2 後継機共同開発が進む中、テンペストとの部品の共有化で、コスト抑制との情報をキャッチしました。今回は、この、2、CA での共同開発で見えてくる F2 後継機と、XF9 エンジンを詳しく見ていきますね。新進の機体で、テスト量産なんてできそうに感じているのは、私だけでしょうか。しかし、目指すは第6世代ステルス戦闘機でしょう。日本は F2、イギリスはユーロファイタータイフーンという現行の戦闘機を代替する機体の開発を推進しているが、両国は前者が次期戦闘機、後者がテンペストと呼んでいた計画を統合する方向を鮮明にしている。一昨年ほど前までは、個別の計画とも言えたこれらの日本とイギリスの戦闘機開発だったが、2035年を目途とする開発時期や、同じ島国として機体に求める航続距離や兵装等の使用の要件が合致したことも大きかったのだろう。こうした使用に加えて、今後の戦闘機には、必須の機体そのものの高度なステルス性能や複数の無人航空機を完成し用途に応じた運用が可能な点などを盛り込んでの開発が具体的に進められていくと見られている。日本とイギリスとは今年2022年の末までに最終的な戦闘機の共同開発に向けた合意を行う方針だと見られており、新型戦闘機の機体の共通化を通して開発コストの抑制と技術の相互利用を促進していくと言えそうだ。ことに、日本においては、次期戦闘機の関連費用に関して、2022年8月末を、目途に、来年度2023年度の予算の概算要求に組み入れる予定であり、予算上からも、具体的な指針に向けて、動きが加速する時期に差し掛かっている。大枠の体制については、日本は三菱重工業者、イギリスは BAE システムズ社が開発主管を担い、機関部には IHI 社とロールスロイス社、レーダー戦車等には三菱電機社やレオナルド UK 社等が参画する方向である。こうした中では、日本の IHI 社は、現行の F-15 戦闘機に搭載されている、機関部に水力で匹敵する試作機をすでに開発済みであり、初の機関部の純国産化かとも噂されたが、どうやら、その線は、残念ながら、実現せずに進むようだ。
ロールス・ロイス社の機関部は、水力やステルス性能に加えて、今後の戦闘機の機関部として欠かせない要素である、大電力の供給と、機関部自体の冷却効果に優れていることが判明しており、その旨を借りるということなのだろう。そのように、日本の次期戦闘計画とイギリスのテンペスト計画とは、結果、一つの機体を共同で開発し、細かな部分で自国の要望する独自仕様を施すという形を取ることが、最近の報道の流れからは見て取れる。少し前であるならば、日本とイギリスとが、この新型戦闘機の分野で、こうした共同プロジェクトを推進する日が来ようとは、なかなか思い描くことは困難だったようにも思うが、無論、太平洋戦争後の初めての試みである。日本で F2 戦闘機の代替機の問題が浮上した際には、F2 戦闘機自体が、アメリカの F-16 ファイティングファルコンをベースとして開発されたように、今回もまた、アメリカの企業からの技術支援を仰ぐ形が想定されていた。具体的には、いわゆる第5世代戦闘機である F-22 ラプターや、今や、西側諸国の、その分野を一手に担う F-35 ライトニング2を擁する、ロッキード・マーチン社が、技術支援の要と考えられ、実際に、その方向で推移していた現実がある。これは、2020年の末の時点では、既定の路線であり、開発後の仕様変更等を鑑みて、日本主導での開発を掲げながら、三菱重工業社が主幹を行うことが決定されつつも、ロッキード・マーチン社の技術支援抜きには進まない感はあった。これが、1年後の2021年12月になると、次期戦闘機開発において、機関部では、イギリスのロールス・ロイス社と日本の IHI 社が、共同開発に向けた研究に着手することが報じられ、初めて、具体的に、イギリスとの関係が浮上してきた。それでも、なお、この時点では、トータルな技術支援という、観点については、アメリカのロッキード・マーチン社の参画が本命だと考えられており、あくまで、機関部という一要素について、イギリスが加わるとの見方が、大半を占めていた。ちなみに、この時点では、翌年の2022年度予算の中に、次期戦闘機開発の費用である858億円を計上することが報じられており、いよいよ、具体的に F2 戦闘を代替する機体の開発が予算上からも動き出したと明らかとなった時期でもあった。そして、翌年の2022年2月、日本の次期戦闘機とイギリスのテンペスト計画の機体で使用されるレーダー類について、両国政府が共同開発を行う方針であることを表明、先の機関部に続き、イギリスの存在が色濃くなる。ここで、イギリス側の企業として名が上がったのが、イタリアの最大手の軍需企業である、レオナルド社の傘下企業で、かつ、イギリスの現地法人である、レオナルド UK 社であり、レーダセンサ類の分野で、数々の世界的な実績を持つ。ここにおいて、レオナルド UK 社は、テンペスト計画に向けて開発中であった最新のレーダーである、ジャガーシステムを開発中であり、日本からは、同開発に、三菱電機社が加わり、より密接な両国の協調関係が打ち出された。レオナルド UK が開発中の、ジャガーシステムは、敵目標を、あらゆる領域内で、迅速に把握することに加えて、さらに、敵側の同様の策敵、行動を妨害して、無効化を図る電子戦機能を、包括しており、世界的に見ても、先進的な仕組みである。こうした流れを経て、日本の次期戦闘機開発計画とイギリスの、テンペスト計画とは、徐々に、機関部、レーダー類と関係する分野を拡張しながら接近し、ついには、機体を共通化するという、共同開発にまで行き着いたものだと言えよう。もともと、
イギリスのテンペスト計画には、イタリアとスウェーデンが参画しており、さらにこれに加わる国を増加させ生産する、機体数を増加させることで、一機あたりの開発コストを低減させたいとの思惑は強かった。そのため、イギリス側からは、かなり、以前から、日本も、テンペスト計画に合流するようにと促すアプローチがなされていたが、小島とは、そうした声が聞こえ始めた当初は、それが現実のものとなるとは正直予想していなかった。戦闘機に限らず、太平洋戦争後の日本の自衛隊の装備の大多数には、その大半が、アメリカ由来の規格、システムが採用されており、また、政治的にも、日本の唯一の同盟国たるアメリカとのつながりは、強固なものと思えたからだ。しかし、今回の日本の次期戦闘機開発に際しては、アメリカのロッキード・マーチン社は、かつて、自社の F-22 ラプターと F-35 ライトニング2を合わせたような折衷案を日本に却下された後、積極的ではなくなったとも言われる。そうした中で、ロッキード・マーチン社は、自国のアメリカにおいては、次は、2040年代に、新型戦闘機の配備を控えていると召されているが、これは、すでに、有人戦闘機の枠を超えた、新たな分野の戦闘機になる可能性も示唆されている。それと比較した場合においては、ロッキード・マーチン社にとって、日本の次世代戦闘機開発は、今現在の第5世代戦闘機の枠内から出ておらず、その開発を支援することに対するビジネス上のメリットは乏しいと判断されたとも言われる。アメリカ空軍の新型戦闘機である NGAD はすでに初飛行を終えたとの報告がなされたことがあるが、概要については未だ伏せられており、いかなるものとなっているのかは不明で、現時点での比較は甚だ困難である。したがって、ロッキード・マーチン社が、どこに主眼を置いて、日本の次世代戦闘機計画に乗り気でなかったのかはわからないが、日本が太平洋戦争後初の試みに乗り出そうとしていることだけは、間違いなさそうだ。